皆さんこんばんは。私たち鳥取から湧き出たティーンアイドル、せーの、ダイヤモンドです。キラーン、よろしくお願いします。ありがとうございます。今日は浦富海岸元気祭りに、お越しいただいた皆さん、見えてますか？見えてますか？はい、見えてる人手挙げて、せーの。はい、ありがとうございます。もっと自己主張してみんな。はい、光るグッズを持ってる方はもっともっと見えますよね。そうですね。はい、ありがとうございます。それではまずは私たちの自己紹介からいきたいと思います。最初はゆりりん。はい、いきますよ。ゆりなのスマイルはキラキラ。ゆりなの姿勢にドキドキ。皆さん、ゆりなスマイルビームゲットってね、ビビビビ。はい、ありがとうございます。いつも明るくて元気なポジティブガール17歳ゆりりんこと浦富ゆりなです。チャンポイントは笑顔とエクボです。よろしくお願いします。イエーイ、せーの、ゆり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 な。はい、ありがとうございます。私、この同じ感じで裏とどめじゃなくて裏富の人間なんですけどはい、裏とめじゃなくて裏とみで覚えてください。よろしくお願いします。次、かなこ。はい、皆さん覚えてくれるかなこ。はい、いくよ。輝く瞳と白肌ほっぺ、時にはかなちゃん、時にはかなにゃん。そんな私は白い子はコマ2回飛んでね。せーの、かなこ。はい、かなこ。はい、はい、ありがとうございます。ダイヤモンドのスパイシーガール16歳かなここと本庄かなこです。チャンポイントは刃と白肌です。よろしくお願いします。せーの、かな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 こ。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さっきまであっちの方に太陽がね沈んでいったんですけど、もうちょっとしたらここには8時から花火と書いてあるので、それまで皆さん盛り上がっていきますか？いや、まだまだ声が聞きたいですよね。絶対もっといるもん。皆さん盛り上がっていきますか？はい、ありがとうございます。それ